流れてますか？つながったかな？どうも、ちょっと待ってくださいね。聞こえてますかね？流れてます。すみません、だいぶ手こずっちゃって。お、つながったかな？どうも、ちょっと待ってくださいね。聞こえ、どう？お待たせしました。すいません。あ、こんばんは、とこさん、こんばんは。ちょっと待ってくださいね。トシキをまだちょっと入れてなくて、あ、ナオピーさん、ありがとうございます。少々お待ちください。ちょっと待ってください。すいません。あ、小丸さん、こんばんは。ありがとうございます。ですね、ちょっとくださいね。今日まだ呼べてなくて。だいぶ手こずってて。とりあえず、ちょっと、つながることが分かったんで。申し訳ない。非常に申し訳ない。ちゃんは見てるかな？見てないよね。ちょっと一旦ツイートします。本当すいません。今日はね、とっちゃんがイタリアに来たってことで、
この取材機を聞きたいなと思っていますので、皆さんもう少々お待ちください。今、式を読んだところなので。皆さん、こんばんは。ちょっとだいぶ手こずってすいませんね。今日は、おっちゃんのイタリア旅行記を見ていくので、その話聞きながら、ちょっと今日ね、短くなっちゃうと思うんですよね、配信時間。もともと短くする予定だったのに、さらに短くしてしまって。すみません。いつもだったらね、木曜の10時とかにやるんですけど、それもいつもと違くて、だいぶ、ね、バタバタでやっちゃってるんですけど、皆さん、どんな感じで、お過ごしですか。僕はですね、今、地元の九州に帰ってきてまして、今、佐世保にいます。佐世保は、長崎県ですね。ですけど。アップルパイさん、こんばんは。すいません、遅くなりました。URL も変わっちゃって。ね、24人いてくれてるんですけど、もう、ほんとね、まだ。お、モノさん、バレーの練習後。バレーの練習アディショナルタイム7分。はい、OK、わかりました。7分。必ず。コマノさん、バレーの練習ってのはクラブかなんかなんですか？どっかでなさってるんですか？ちゃんと来ないですね。先週はですね、まあ、あ、そう、土日、僕は天皇杯、天皇皇后杯見に行って、まあ、天皇杯見れなかったんですけど、皇后杯、女子の方の、準決決勝を見まして、ちょっと NEC の観客席で見たんですけど、やっぱいいっすね、決勝とかって。トーナメントであえてバチバチ火花散らすのはやっぱいいですね。面白い。ママロンさん。お、ママさんバレー。いいっすね。僕、大学の時、ママさんバレーのコーチしてたんですよね、世田谷で。ママさんも熱い。なんなら日本のバレーの基盤はママさんが作ってると言っても過言じゃないと思ってるんで。いいっすよね。ナオピーさん。お、ミラノから帰ってきました。見に行ったんすか？めちゃくちゃ。イタリアめちゃめちゃ見に行きたいんですよね。僕多分2月にイタリア多分行くと思うんですけど、ちょっと、いろいろあって、バレーの関係でイタリアに行くと思うんですけど、いいなぁ。ミラノから帰ってきましたって言いて。ナオピーさん、何の試合見に行かれたんですか？そう、ここ3週間ぐらい日本帰ってきて全然イタリアリーグとか終えてないんですよね。まあ、僕やっぱ女子も見ることも多いんですけど、トルコもこの前のクラブ選手権の決勝のとこだけ予約見ましたけど、あ、見に行きました。いいっすね。どことどこの試合見られたんですか？あ、B さん。やっぱ男子っすよね。男子の試合。2試合、いいな。ちなみに1試合あたり
って、いくらぐらいになるんですか、イタリアリーグとかだと。意外とその辺、投資に聞いたことなくて、どんぐらいになるんだろう。僕が皇后杯見に行ったときは、どんぐらいだったかな、あれですね、僕チーム席で、招待で見てたので、ちょっと値段は僕は分かんないんですけど、モデナ対モンツァ、ミラノ対ルーベ、いいっすね。めっちゃいいとこ見てるな。ミラノは、勇気を見に行ったんですね。ミラノとルーベか。資格もなかなかちょっと勝ててないですね。モデナとモンツァ。モデナと思った。そう、僕よりもやっぱりね、イタリアリーグに関しては、都市機が明らかに上なんで、モンザは、ミラノが石川ですよね。モデナガペと。ブルノスもね。あと、あれか、リナルディとか。そうね。ルーベ今年、強いですもんね、普通に。全然見れてないんですけど、最近はルーベ誰出てるんですか？デチェッコはね、とかシネニエゼ、アンザーに、あたりは出ると思うんですけど、アウトサイドは、ボトロかな？ボトロ、ガルシア、あたりになるのかな？ヤントって最近出てるんですかね。そう、本当は出てなくて、むしろ教えてください。まあ、年季が来たら全然ゴリゴリ言ってくれると思うんですけど、この方はね、今全然見れてないんで、年季もうちょいで来る感じですね。今、気力がついたんで。僕は通れば入れるはず。財政不健在。なかなかね、ナショナルチームだと今もう、ね、出れなくなっちゃってきてますけど。帝王ですよね。ルーベ、うん。ルーベか。ザイツェフは、やっぱり、どっちかというと、あれ、何でしたっけ、前。お、ヤンドも出てた。ヤンドなんか好きなんですよね。波あって。そう、波あるとこ好きなんですよ。波ある選手、好きで。あ、そう、僕、ザイツェフはペルージャってイメージあるんですよね。どうしても。もうすぐ来るかな。ね、特に男子って今 V リーグの方にも結構いい選手、世界からいい選手も集まってて、ちょっと触れる機会もどんどん増えてますもんね、イタリアの方。逆に女子は今アメリカ人多いですもんね。僕も去年、車体でやってた時はアメリカ人でしたし、変わって入ってきた車体の外国人もアメリカ人で、どうなんだっけな。ロー、JT のローも外国人、アメリカで、みたいな感じで、結構いますもん、アメリカ人。ヨーロッパな行きたいっすよね。あ、とっちゃん。ちょい待ちってことなんで、皆さんお待ちかねの組織、もうすぐで入ってくると思います。もうちょっと。もうちょっと待ってください。お、来たかな？チャオマリさん。じゃん、来ました。7分？いや、もっとやりますね。
はい、とっちゃん。チャオ。チャオ、ごめんなさい、ちょっと。うん。映像なしですいません。いえいえ。ちょっと何やってんのかな、もうすぐ。あ、とっちゃんのただのドラップなんで、ちょっと待って。そして声は聞こえてる？聞こえてる聞こえてる。オッケーオッケー。お、つながったはず。ん？つながったのか。7分あ、本当ですか。とっちゃん、映像出せる？え？映像出せる？映像、ちょっと。はい、まあ、出せるは出せるけど。ちなみに皆さん、トシキの声は聞こえてますかね？アップルパイさん、脳裏に焼き付けました。焼き付けられた。俺しか映ってないな。嘘。うん、ちょっと。カフェにいるんだもんね。あ、聞こえてますよってコモロン。ナオピーさんがカフェですかだって。なんで喋れないの？いや、喋れるけど。なんせ今日の、待って、場所を変えなきゃいけなくなっちゃったから、ちょっと、あ、そうなんだ。今、コーヒーを注文しようとしてる。あ、そうなんだ。あ、映った。皆さん、お待ちかねでしたよ。俺も。ナオピーさんがね、ミラノから帰ってきたって。チャオ、カフェラテ。皆さん、トシキの生注文聞けますよ。生中です。生中。ナオロン、サワー選手は次移籍するとしたらどこだ。いや、それ難しいですよね。移籍するかな。ただまあ取るって言ったら欲しいとかたくさんあると思うんで、正直ここだって言いにくいんですけど、まあ例えばですよ、あのアゲオとか聖徳の選手が多いんで。たりするかもしれないですよね。もしかしたらそういうので選ばないんで、NEC とか小型体格はめっちゃ強いですよね。勝てるとこ選ぶんじゃないですかね。多分。まあそれぐらいしか考えられないですね。あんまり現実的にない気はします。アップルパイさんがブログ見ましたよってとっちゃん。でセリアさん、とっちゃんと同じタイミングで入ってきてくれてる。お仕事お疲れ様です。コマロンさん、ミラノがトップ4に入る。そうですね、入りますかね。アップル、あ、とっちゃん、これ聞こえて、俺の声聞こえてないのかな今。アップルパイさんが2と5の話面白かったって。あ、嬉しそうです。メダルのトップ4入ればいい。そうですね。ちょっと正直、ね、ランクの方は、今厳しくなってきてるんで、もう少し頑張んないとですけど。ん？マリさん、どういうこと？あ、石川祐希か。すみません、眉の話しました。
勇気か。あ、それ、どうなんすかね。どうなんすかね。イタリアリーグにやっぱりいたいんですかね、勇気は。だとしたらミラノに残るん、どうなんすかね。やっぱアウトサイドとしての基盤をしっかり持たせてもらえてるところはでかいと思うから。ミラノがビッグフォーになればいいんだ。そうですね。間違いない。そうなんですよ。そうなんですけどね。あ、なんか、年季止まっちゃいましたね。石川の遺跡ね。そう、ビッグフォーになっちゃえばいいんですよね。そこを目指すとかじゃなくて、勝っちゃえばいいから。でメンツは別に悪くないと思うんですよ。ミラノも。だから、この可能性は、もちろん、大いにあるんですけど、なかなかね、だって今、誰だ？セッターがポロ？ロセルいて、ピアノが復帰してきてって感じですもんね、今。エヴァディプールいて。Wi-Fi 探して3000人。そうですね、今、あれなんですよ。あ、セリアさんそうなんですね。やっぱり、そういうとこに、自分で持っていくっていうところにロマン多分感じてると思うんだよな、石川くんは。そうですね。で、今、今、イタリアにいるんで、飛行機待ちなんですよ。飛行機までちょっと時間があって。なんで、そこでカフェ探しながら今、繋いでる感じっすね。あ、そうっすか、セリアさんやっぱ、セッターの差感じます？ベテランセッターね。ちょっと今頑張って繋いでるんで。少々お待ちを。イタリアのセッター、はい、多分、外国人の方が聞こえますけど。聞こえますか？イエス。聞こえますか？すいません。すいません。皆さん、お待たせしました。ごめんなさい。とちゃん？うん。結構ノイズうるさい。石川祐希が、もしかしたら。石川祐希が、うん。もし移籍するとしたらどこになると思うって話になったのね。移籍？もしするとしたら。でも、まあ、とりあえず現時点では、ミラノにいるんじゃないかなって話をしてたんだけど、で、そしたらセリアさんが、本人の目標も、ミラノベスト4、4入ることに、目標にしてるから、移籍っていうよりは、勇気自身がミラノを強くしようと、まあ、強くっていうか、あのミラノで結果を残そうとしてるんじゃないかなって話に来た感じ。で、ミラノにセッターが足りないなっていうのをミラノさんが、あのミラノさんじゃねえわって、ミラノさん、ミラノさん、ミラノさんがセッターが足りないというか、あのベテランセッターをもう一人いたら、もうちょいどうにかなんじゃないかって、うん、うん、そう、2人とも、まあ、ポロも若いし、ボナッキーはさらに若いから、そうそうそう、でちなみに、コメントは読めてる、コメント読めてないです、ごめんなさい。あでアップルパイさんがついつい滑る通りを思い出してしまう。未練がましいですね。まあね、特にやっぱりあれの遺跡は本当に急だったから。ああ2年目の遺跡は。ちょっとトッサンごめんね。あの、充電器使ってたらちょっとパソコンの充電器持ってきて。わかりました。すいません。あの、今日は10時からするというアナウンスでこんなグタグタになってしまって申し訳ないです。でもそれでもこうやって、聞いてくださっていてすごくありがたいです。今現在、僕は、まだパドバにいて、これから今日の夜の便で、パドバから、トレビゾ空港に移動してそこから、
ポーランドのプロツアフというところに行って、で明日あの木原君のミサの試合を現地ホームで、取材してきます。で今パドバ市内の中心部の近くのカフェに行くんですけど、まあ、ここは、コーヒーボックスっていうカフェで、あのラン君もちょっとおすすめしてたカフェなんで、もし今後パドバに来られることがありましたら、コーヒーボックスと、いうカフェおすすめです。でもここ多分めちゃめちゃ人気で、今もめっちゃ人が混んでて、特に若い人が多くてですね、うん、だからなかなか座るスペースを見つけるのが大変かもしれないですけども、あのいい感じのおしゃれなスペースですね。まあ、でもちろんあのパドバのチームがのスポンサーやってるカフェインっていうカフェも市内にあるんですけど、ここはちょっと今日、火曜日定休日だったので、あのちょっと行けずというところで、でもそこも結構でも人気なカフェで、なかなかその入りづらい、なかなか席がないっていうことをラン君から聞きました。うん、でも今本当にパドバは、多分その、ミランミランだパドバのパラ、パラボルパドバのインスタとかフォローしてる方はいらっしゃ、見た、もうご覧になると思うんですけど、そのクリスマスのイルミネーションがものすごく、綺麗で、本当になんでしょうね、そのチーム、そのパドバのチームの選手たちが、写真とかインスタで上げてたエリアだけじゃなくて、本当にかなり広いエリアで、そのクリスマスの出店とか、もしくはそのイルミネーションの近く、なんだろう、ライトを点々とライトアップとか、あと、中心部の広場では、プロジェクションマッピングもやってて、すごく綺麗なんで、今の時期のパドバ。綺麗なんで、なかなか多分。なかなか綺麗なんでっていうのも、なかなかこれ今の時期にもこれからこれを来ようという人はなかなかいらっしゃらないかもしれないけど、どうだろうな。そこでとっちゃんお待たせしました。はい、じゃコメント読むね。今のパドバの、うん、パドバの状況、街並み、うん、喋ってた街並みとか、うん、今クリスマスのイルミネーションが綺麗ですよっていうのを喋ってた。とっちゃんが言ってくれてる間に4つぐらい 4,5 個コメントが来てて、うんうん、コマロンさん、ズベさんうまいっす、まあ、滑り取りのことかな。ああ、ズベさんね、うん、で、修学旅行2026さんが、藤原先生、ゼーテクと対談してないですよね、席を置いてポーランドに行ってる以前の深澤さん、うん、福澤さんだよね、多分。福沢さん席を置いてパリ行ったってことだよね、多分。うんうんうん。のような携帯ですよねって来たけど、違うよね。多分違うと思う。うん。プロで、プロで対談して行ってるよ、ね。行ってる行ってる。うんうん。多分対談してるはず。全プロ選手として、うん。楽しみに飛び込んでるはずなんで。多分あの、そうそう、正確な情報ではないんで、ちょっと。いやでもプロだよ、本人はでもプロだよ、もう、うん、そうそう、だから在籍はして、対談してるはずです、多分うんうん、そう、僕も確信はないですけど、確信めいたものはないけど、多分そうだね。はい、アップルパイさんが、うん、まあ、今イタリア語飛び交ってるということですね、素敵なワーク。なんてごめん、今イタリア語飛び交ってるんですね、素敵なワーク。ああ、そうですね、僕は全然イタリア語わかんないけどコマロンさんが、ラン君とご飯行きましたか、うん、あ、はい、昨日行きました。どんぐらい喋ったんですか。どんぐらい喋った、結構喋りました。結構な量喋りました、はい、結構、数時間。数時間。ラン君は、あの、コスモさん、こんばんは。試合後だよね、うん、あの、このサムネイルにもなってるさ、うん、
取材した時の後かな。うん。あ、そうそうそう。モデナ戦の後に、まあ、僕がパドワに移動して、っていうところですね。で、翌日に会ったってところですね。アップルパイさんが、勝手なイメージでしたが、アウトサイドで2ができる選手を5もできるっていうイメージでしたが、そこはどうなんですか。逆はちょっと違う気がする。それはそう。基本的にそう、うん、多分、まあ、特に、日本の場合は、日本の場合は結構、なんでしょう、守備できるけど、攻撃がちょっと弱いっていう選手って多いと思うんですけど、海外の選手ってそっちいなくて、結構いなくて、守備できる人は大体攻撃もできて、攻撃できるけど守備できない選手がめっちゃ多くて、だから、そうですね、特にイタリアとかポーランドでやってる選手は、うん、2ができるけど、5できないって人は多分ほとんどいない、そういう意味で。本当に守備のスペシャリストのアウトサイドヒッターはほとんど多分いないと思います。だからそういう意味では、はい、2ができる選手は5できるかな、うん、と思ってます。日本の V リーグだと多分ちょっと変わってくるかな。まあでも V リーグ でも結局その何でしょう、前衛での攻撃のバランスを考えて、その何でしょう、攻撃的な選手をあえて2に置いたりしてる ところもあるよね。バックアタック もなんかあんまりもう打たないっていう、まあ、昔はそうだったから、昔はその傾向があったかもしれない。女子とかだとさ、そのもうバックアタック考えてないから、うん、いわゆる2枚の時に得点力ないと切り捨てれないって考えがちだったから、うん、ちょっと前までは。そうそうそう。いや、あるけど、だいぶ減ってきたと思うけどな。うん、だから、でも昔のさ、トヨタ合成、イゴール抜いたトヨタ合成の時、確か高松さんって多分2番だったんじゃないかな。かな。で、白岩さんが多分イゴールの隣だったんじゃない。違うっけ。あ、そう。違うか。あれ、いや、多分そうだよ。うん、それはね、パイプをもうほとんど使ってなかったから、そういう布陣なんだよね。だし、白岩さんがその後上がってきてさ、うん。中でパスとか取って、高松さん、レフトでバックアタック打ってたもんね。それもあった。あれはちょっと特殊だけど。そうだね。特殊か。海外は、この、あれもあるし、今だとさ、この辺の並びとかさ、あうん。最近結構いろんな方法的にさ、使ってくるじゃないですか。攻撃力と守備力だけじゃなくて、まあ、弱いローテもあるじゃん。苦手なローテを切り抜けるためにどこに配置するかっていうのもあるし、うん、まあ、特に、ね、S1 とかっていうところ、そっか、まあ S、 うん、そうだね、 S1 もそうだけど、意外と最近って S5、S4 を切り抜けれない時とかって結構多くて、うんうんうん、サーブの戦術とかも含めてね、うんうん、そういうところに当たるように逆にね、攻撃力あるけど物持ってきてるとかっていうのはある。うん、そういうのはチームのバランスによるよな、これって。でも一般論的に考えたら、こっちゃんが言ってるので俺もすごく同意するし、そうやなって思う。うん、一般論的にはチームのバランスはっきり言ったり、ルタ合戦ルタ合戦でそうなったらね、いろいろまた変な形になってるしさ、ブロックのバランスとかも今度出てきたりするから、うん、ジェネラルなところで言うと、ここ、ケッケがやってるなと僕も思います。ナオピーさんが、ありがとうございますって聞こえたんですけど、トシキさん以外にも日本人がいそうですかって。ここには、ここのカフェにはいないか。
うん、の意外と。この記事、俺まだ読んでないからさ。ちゃんと読んでね。お金、お金払って、お金払って読んでください。当たり前じゃないですか。まあ、本当まだ読んでない方、ぜひ読んでくださいね。今59人で、ね、あのちょっと分量にね、50すごいすごいね。すごいね。ちょっと申し訳ない。こんななんかカフェから僕がちょっと、多分電波状況もそんな良くない。すごい手間取っちゃって、もうすみません。配信してない段階で20何人見てくれたの、見てくれてる。私は、ま、じゃ今週、すごい。今週もう一回、じゃあ僕、ポーランド帰ったら一人でやろうかな。いつから、木金かのどっちかだ。修学旅行さん、宮浦選手のプロフィールが新しくなったテクトのページにあったんで、いいなって思ったんですけど。あ、そうなんだ。じゃあちょっとそこは聞いてみますわ、じゃあ本人に。プロでもなんかそういう形もね、テクトにはだって戻れないでしょ、でもねえ、これも戻ろうと思わない、ね、なんかちょっとね、いやだって西田がいる限りは戻らないでしょ。正直でもさ、現時点でもしかもそっちなんかその、そんなあるかってそうでもないじゃん。まあね、だね。コマロンさんが組織さんの記事を読ませていただきました、うん、ありがとうございます。いやいや本当にありがたいです。いやちゃんとイタリアまで来て、うん、あの話聞いて、やばい、書いていただいた、あの、会がありました。またこれ、また、まあ、その、日曜日のラン君の方の試合の記事も、まだこれから、あの、書くんで、回線やばい。やばいな、回線が。アップルパイさんが、エステルナー会場の IG チームがサーブの時、ブーイング、サイレンもいるだけなかったですかって、になっちゃいました。うん。あれなんかうるさいというか、あの音が本当に何なんだろう、空襲警報みたいな音だったんですよね。音自体が良くない、ここでなんかね、音の種類がなんかちょっと良くない、うん、うーんみたいな、本当にブーイングじゃないのね、ちょっとなんか、うん、音の、いやでもまあブーイングのために多分鳴らしてるんだろうけど、あ、マジか、なんかもうちょっと別なかったんかい、なんかちょっと僕は なっちゃった。そのあの音はちょっとなんか よろしくない気がする。カズノさん、まだよくだからね、修正の日とかに日本に行ったと。まとめてみます。すみませんって。原爆落ちちゃった。やばいな、ちょっとすごい、ごめんね、あの、多分めちゃめちゃ電波悪いな。まあまあ。あれはやりすぎかな、確かに空襲警報でしたねってコメントで。あとコマロンさんから、うん、ですよね、あの、うん、ストリングでちょんまげを切ってましたよって。そう、はい、だいぶ伸びたね、すいません、ちょんまげ侍でした。伸びたよ、今だからあれだよ、普通にもう3時できるもん、3時確かに、来たろうや来たろうか、ね、普通にこんなですから。伸びたね。俺もだいぶ伸びたんだけどな、一時期に比べたら。でもやっぱちょっとパーマしてるから、長さ出ないんだよ。そうそう、パーマかけてちょっとずつ上がってるけど。だからだいぶバシバシだし、もともと設定ストレートやけど。なんかね、ちょんまげの写真はやっぱなんか皆さん、ちょっと外かの。
ファンの方だからとかも撮っていただいて、なんか改めて自分で見ると、なんかちょっと、まださ、髪の長さが中途半端だから、うん、だからね、力士っぽく見えちゃう。うちの嫁がさ、それ見てさ、まだ結び慣れてないねって言ってて。うん、そうそうなんです。結び慣れてないのもありまして、あの髪の毛はまずちょっと短いから、なんかその、ね、難しいのよ、なんか難しい、うん、後ろが意外と足りないもん、ね、一旦ちょっともう足りない足りないアップルパイさんが言った前髪型のコメントありましたって。別にそこはなかった。ないよね。あえて容姿についてはプレゼント。何か思ってる。いや、彼はね、ポライトだから、ポライトだから、あれは。ルードな。あ、でもそう、石川君。石川君とはちょっと話して、ちょっと僕はなんか感動したというか、すごいなって思ったことがありまして。うん、だから今回、チッセルナに行って、いやもう僕はその石川選手の試合に、そのパドバの時代から合わせると、5回、いや4回か、4回行って、全部ちょっと、ま、負けちゃってるんですって言って、でその最初 そのパドバの試合は、パドバホームで そのトレントとの試合だったんですよって言ったら、ああ、あのフルセットで負けた試合ですねって。すぐ出てきたね、うん、はい、石川君から内容が。いや、だってもう2年以上前の試合で、そんなやっぱパッと出てくるんだって思って。あと僕にとっては、その本当にね、4試合のうちの1試合だから、それは覚えてるけど、石川君からすると、その何だろう、何十試合とかしたな、うちの多分1つなのにもかかわらず、なんかそうやってすぐ。パッとセットカウントが出てきたからね、すごくなんかびっくりした。すごいね。うん。その試合で、ちゃんとこう、自分なりにいる、もっと取り組んでるからだよ、ね。惰性じゃないから。そう、でもその時のパドバの試合も、パドバが勝ってればちょっと石川 MVP だから、そういうのばっかり俺、なんか勝ってれば石川 MVP のやつばっかり。プレーさ、石川にも残ってんだよ。自分のプレーもの良さとチームを勝たせれなかったっていうところと、なんでやみたいな。うん、それで、ね、すごいこう、なんていうんだろう、こう思い出の。うん。勝たせれたのに、セリアさんが悔しかったんじゃないですか、笑いって。あ、はい、分かる。よっぽど悔しかったんだけどね。トレントに勝てそうっていう試合でフルセットで落ちたから、フルセットの最後のセットの点数も本当に多分13点とかに近かったと思う。もうそういうのをちゃんと刻んでるから前に進むんだよね。そうさんがモデナさんのラン、モデナさんじゃないか、モデナ戦のランクが強くて、菅田さんももっとトスマスラーと言ってましたが、ランクもこのように言わない感じですか。ああ、いやでも本人は多分めっちゃ思ってると思いますよ、もうちょっと持ってこいって自分に。だろうね、思ってるし、昨日ちょっと喋った時でも、やっぱりあの最後の場面で自分に託してもらえなかったのは、やっぱり。足りないんだなっていうのは本人が言ってたんで。だってさ、ランってさ、今でこそちょっと守備的なポジションに濃くなっちゃってるけど、守備が上手だから、もともとは東山でだって一人でポコスコ打ってたけど、そうだからさ、それ持ってこいってなるよね。俺決めるしみたいな。そうだからこれいいんだよね、多分守備型で守備が上手い守備ができるっていう。だからね、持ってけばいいのよ、持ってくとこっちも最後どっちだよ。だから斉田さんとのもうちょっとその関係性というかね、信頼関係。でもそれさ、ランも頑張んなきゃいけないけど、そこねえ、監督の起用の方もあるんじゃない。大事なところで任せる時にいなかったりする。
うん、そうだね。なんかな、なんかでも、うん、なんかな、不要だな。俺はそっち目線で見ちゃうな、どうしても。監督目線で、なんか、いろいろ話聞いてると、そのパドバっていうチームは、その、上を目指してないんですよ。リーグに残ることを目指してるんですよ。そこが最優先で、それがすごく強いらしく、その色がすごく強いらしいから、だから本当にその勝てる試合にちゃんと勝つっていうのが本当に一番最優先として挙げられる事項で、だからなんだろうな、だからもうあんまりその選手に無理させないし、あんまりその采配的な冒険もあんまり しない。だから、まあ、今のリーグでいうと、だからそうシエナとか、まあ、あと今下位チームだったタアランタあたりに、まあ、勝って最下位を必ず避ければそれでいいっていう感じなんだよね、そのスタッフ陣が。安牌でもないじゃん、起用の仕方が。うん、まあまあそうだけどね。だからあれか、もっと勝とうとなんかしないから、そういう風になるみたいな。うんうんうん。だから正直さ、だからこの前の、もう、うん。あ、ミスターだ。あ、いい？うん。ぜひぜひ。その、モテナス戦も3-0で負けたけど、だけど、でもチーム的にはもうそれでいいんだよ。モデルなんて格上のチームだからという感じ、チーム的には。No way。 No way ですか。アップルパイさんがその時の石川が、その2年前の負けた試合、インパクトありましたよね。うん、パドバの会場が熱いなって。あ、見てたんですかね。しかも、どこかのセット、あの時のパドバの会場はやばかったっす、ね。中とでしたっけ、トレント戦。うんうんうん。いや、あの時の石川祐希のサーブはえげつなくて、で、トレントが本当にその石川のサーブの時に、あ、その時リベロがグレーベニコフだったんですけど、トレントがね。だからそのグレーベニコフを、中央に配置するために、例えばなんかミドルと控えのアウトサイドを入れ替えて、でアウトサイドにリベロをつけてってして、なんか本当にその石川祐希のサーブのためだけにリベロを真ん中に持ってくるようなシフトとかしたりして、それぐらい警戒してた。確か4セット目でしたね。あ、ちょっとそこまで僕は覚えてないですけど、すごいだからみんなもすごいよね。石川がそうやってポンって出るけど、もそうだけど、みんなその試合誰が途端でさ、サーブがどうだったとか、それが何セット目だったって出てくるのすごいです。すごいね。私はスタッツ見ないとちょっとそこまでは覚えてないよ。こちらのカメカズマさんがここでランク下げちゃうんだ、ふんって感じになるシーンがよくある。でもなんとなくで、アップルパイさんがでもなんとなく最下のランクに対する絡み方がハートマーク見えてる気がする、私だけかなって。セリアさん、私そのサービスエースの時現地にいて、知らんイタリア人と抱き合いました。サブの人がエグかった。そうかそうか、セリアさんいたんですよね、青木同じ会場に。あ、だからそっちは同時にいたってこと、その会場に。そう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 。すごいね。もう僕はその時はもう普通に一般客で遠藤席に座ってましたけど。ちょっと近かったんですけど、時間がそろそろですね。あ、でもまあまあ30分までいけますよ。ちょっと開始遅れちゃったんで。本当？うん。20分まで時間20分まで、そう20分まで OK、 20分まで。ラン君とご飯行ったときは、なんか喋れる範囲でいいけど、他はどんな感じ？今回はですね、あれだ、ジョジョの話めっちゃしました。ジョジョ？
ジョジョの奇妙な冒険。え？まあまあ。あ、ケントはジョジョ読んでない。俺3部まで。ああ、そうそう。いやでも、ちょうどやイタリアはだって 5部がさ、舞台だからさ。ああ、そういうところが、その、ね、なんかその、クリスマスはちょっと、とかちょっとなんか、時間あるから。あら、まあでもないか、まあないけど、そのからず、イタリアのその、ジョジョの、その、聖地巡りとかしたいでしょって言ったら、そうっすねって言って、あそことかあそことか、あの、あそこ行きたかったんだよって、へえ、みたいな。そんなこととか。ボブってさ、ジョルノ・ジョバーナ、うん、そうそう、ジョルノ・ジョバーナ。面白いでしょ？いけないんだな。そうそう。で、ちょうどなんかそのベネチア行ったって言ったら行きましたよって言って、ベネチアの、ちょっと、ボートとして行けない教会があるんだけど、うん、そこの教会はラスボスと初めて出会った教会なんだよって言ったら、みたいな。話題で盛り上がってるな。セリアさんが、ラン君もしイタリアでどこか行ってきてるなら、候補どこに上がると思いますかって。遺跡？そうそう、遺跡、ラン君がもし来年、ラン君が。でもさ、これさ、俺らさ、前回だね、ちょっと前話してたけど、配信じゃなくて、それで電話とかしてたけど言ってたんですけど、イタリアじゃなくてもあるのかなって話、ポーランドの国中国からオファーを受ければ、そういう話をしてたんですけどね。まあ、ただ、そういう話をしてた中で、今回がイタリアでどこかに移籍するなって来てるから、イタリアだったらどこだと、いやか、でも多分やっぱ上トップチームは、ああいう、まあ、どっちかというと守備型の多分選手っていうのを外国人枠で取りたくないだろう、ないんだよね、多分ね。スコアラーが欲しい。そうなってくると、でも、スコアラーが欲しい。まあまあ、彼もスコアラーになりうるけどね、なりうるけど。でもやっぱ評価的には、どっちかというと守備の選手だから。そうだね。どこだろう。でも本人的にはでもその遠いところはなんか いやらしいので、ターラントとか、まあなんか移動が辛いのはちょっとやつねってなんか言うのを話した。そうなってくるとでも、あ、止まっちゃった。でもな。もしもし。そしたら大事なとこ全然止まってて何も聞こえてない。どこから聞こえてない？そうなってくると、ただ聞こえてない。あ、別にその後喋ってないから大丈夫だよ。待て。そうなってくると、どうなんだよ、その、まあ、もし、ミラノから石川が出るなら、なんかミラノもあるかもしれないし。うん、知れないし、あとモンタとかもあるかもしれないし、逆にさ、あとファドバでもいいと思う。あ、でもファドバも、あ、その多分オファーは来ると思うよ。オファー来るというか、多分、まあ、本人が選ぶかどうかわかんないけど、チームは多分契約は多分継続した。はい、したいと思うよ。思ってる。そう思う。だってあんだけやっぱりね、活躍してるし、お金にもなるし。アップルパイさん、このランクに、タイタニアありかなしか聞いてもらえますか？そこ冗談です。ありかなしか。まあ、でも正直その、まあ、今回はちょっと気づいたら入ったらちょっといなかったんで、つかめられなかったんであれだったんですけど、なんかその西田と高橋をなんか比べてどうとかっていうのをちょっと聞いてみたいですよね。2人ともにした2人ね、なかなかそんないないから全くタイプ違うから、どういうことプレイヤーとしてだよね。そんなものはもちろん。そんな、
もう入ったこれ前提でなんか。そうそう。そういうのなんかね、聞いたらいいかなと思う。あ、他なんかその、まあそのパドバでもいいし、ミラノでもいいけど、誰かその石川高橋以外の選手の誰々にどんなこと聞いてほしいとかってあるのかな。今回そのシステラに行った時はじゃあチャンスがあればあのセッターのポルロとか話聞きたかったんだけど、まあ、ちょっとタイミング逃しちゃったんで、ずっと僕エヴァディプールに捕まってたんですよ。エヴァディプールになんかずっとそのしゃべりかけられてる。そうだから前回 の, そのミラノ行った時にミラノ対スペアテンタ戦の時に、まあ、やぶやぶって喋って、まあ、ポーランドから来たんだよって言ってたから、だからもう彼はだから僕がポーランドから来たっていうのを知ってて、やっぱそのポーランドめっちゃ好きだよね、エヴァディプールめっちゃ好きで、それでそのポーランドの良さをねひたすらなんか僕いかがったかって言われた。ポーランドやっぱいいとこだよなっていうのをずっと僕はそうだそうだね。やっぱりポーランドがいいところって分かっちゃうって人がいないから今ミラノには、うん、答え嬉しかった、ね、それをなんか僕に、うん、そう僕にぶつけてきた、ね、もうそれでも何分めっちゃずっと喋ってたよ、聞いてたよ話、エヴァディプールの話10分15分ぐらいとか聞いてたよ。へえ。エヴァディプールどんな人ですか？いや、彼はめっちゃ優しい。ミラノの時のエヴァちゃん怖いけど、ミラノのエヴァちゃんかわいい。でも、ミラノの時もかわいいよ。かわいいというか、やっぱりミラノのメンバーの中で一番優しい顔してる。ちなみに、石川祐希、イタリア人以外のメンバーとコミュニケーションを取るときは英語なんですか？ああ、多分エヴァディプールはまだイタリア語喋れないから、多分英語で取ってるんじゃないかなと思うんですよね。でも、エヴァディプール以外の選手、あ、でも ロセルとかはでも言語が、僕はスペイン語だから多分イタリア語なんてすぐ多分覚えるし、だからエヴァディプール以外のところはみんなもうイタリア語で会話してるんじゃないかな。ちょっとその辺はちゃんと聞いてない、確認取れてないでわからないですけど。じゃあその辺今度聞いてみたら。ちなみにチームメイトのコミュニケーションって全部イタリア語なのかと、たまに英語とかも話すのか。どこが？え、石川くんが。石川くんが？石川くんでも本当に。まあ、イタリア語ペラペラだけど、どれくらい彼が英語できるかって僕は正直分かんなくて。そうだね。そうか、だからその辺の話はちょっと聞くかも。うん。その人は気になってるんで。そうですね。じゃあ次聞いてきますよね。言語の話。じゃあ、ちょっともうそろそろ締めのあれ入ってるけど、父ちゃん、すぐやるの？ん？あ、そう。いや、ちょっとまだ、あの、確定ではないですけど、あの、ちょっと、今回、この、ちょっとこんな形で、ちょっと、まあ、ぐだってしまったんで、ぐだってというか、ね、いろいろ、あの、スタート遅れて、で、配信、ちょっと、ネットワークの状況も悪かったんで、うん。また改めて、ちょっと、お話しする機会を、また、今何人ちなみに聞いてくださってるんですか？ 64。すごいね。な、URL とかもさ、ポロポロって変わってさ、いやだからまあそう。してたけど、みんな結構聞いてくれてる。ありがたいね。逆にこの、そうだからまあ、そのね、やっぱ64名の、そのん？火曜もありってこと？なんつうの、うん、だからでも、そうですね、まあ、ちょっと、はい、まだ確定じゃないですけど、ちょっとでも、その、また改めてソロ配信をしようかなと思ってます。コラボ、あ、まあ、コラボ。コラボ配信で配信みたいなのあったから。
うんうん、なんかそれで見れたりしないかなって思ったんだけど。ああ。レオンでしょ？レオンで。火曜？配信嬉しいって書いてくれてる人がいる。おお。火曜の方がいいのかな？まあちょっと、まあ、火曜だと抜けだったり。これなの？っていうのとかあるから。セリアさんが、ヘッドリーグでカタクナに恵まれてる日本語で答えてたから、あんまり話したくないのかなと思って。多分それはあるだろうね。スッキーさんはまたアメリカに行くんですって聞かれてるけど、スッキーアメリカは多分行くんだろう。アメリカ行きたいですけどね。アメリカ行きたいですけど、ちょっと、あ、そうそう。いたのは僕です。うん、最近は。はい、アメリカ行きます。1月の10年ぐらいから、今1月ぐらいですので、その時に1回イタリアに行けたら、あと、まあ、ポーランドが行ったらいいなと思って、なかなかちょっと忙しいんで、ちょっと時間とか、スケジュール聞いて、行けたらなと思って。そうですね、ただ僕が。確かにアメリカ来ると思うんで。いや、そんな、そんな簡単に言わないでよ。でも僕もやっぱりこのシーズン中は忙しいんで、そうなんです。取材旅行は忙しいんで、はい。というところで終わりましょうか。はい、本当にありがとうございました、皆さん、本当に。今日もまたまた来てしまって、もうちょっとしっかり慣れてきたらいいと思うんで、すみません。うん。ね、じゃあやっぱり2023年はね、ちょっとノーミスでいきましょう、ノーミスで。いや、ノーミスは目指さない。ノーミスは目指さない。ノーミスは目指さない。完璧ほど苦しいものはないから、ミスを愛してもらう。ただ、その今日のは一気に過ぎたんで、すみません。あ、そうです、アトランタのジョージア州です。ジョージア州アトランタ。ぜひ遊びに来てください。あ、小丸さん、ありがとうございました。では、ちょっとそろそろ配信切ります。ありがとうございました。